今月もいろいろおもちゃを買ってきたのだ。11月最後の購入品紹介ね。電子レンジマンの中古購入品紹介。自由の戦士ズンダモンなのだ。同じくピンク四国メタンですが、またいろいろ中古のフィギュアとかを買ったようだが、今回も結構な量買ってしまったよね。また最近割と平成ライダーの一部の熱が僕の中で高まってるので、ライダーが多いかな。というわけで、まずウィザードリングの収集状況から。仙台駅近くのブックオフで3個100円のを購入。スペシャルやディケイド、グラビキといったやつを入手できたのだ。泉バイパスやフルーチのブックオフでも3個入りや2個入りのを購入。トルネードやコピー、アトフォーゼや2号も手に入ったね。またまだ本格収集開始前なんだけど、仙台駅近くのブックオフではゴーストアイコン3個入り100円も買ってたりするね。一緒に入手したリングはアクセル、響きだ新規。もうだいぶ店から未入手のがなくなってきたわね。そんな中、突然衝撃の事態が。暇つぶしにリフの万代に行ったところ、なんと1個55円でウィザードリングが大量入荷していたのだ。グッドタイミングすぎる。ついでに近くのセカンドストリートでビーストドライバーとミラージュマグナムが550円だったので合わせて入手。近所になかったウィザードリング大量に入手できたのだ。ビーストのリングも多分コンプリート。これは良いわね。ベルトは本体部分だけだったけど、なおミラージュマグナムはマジで遊びがいがなくて焦るおもちゃだったのだ。ウィザードリングはアトプラモンスターやレジェンド系、レーダーや景品系とインフィニティ、リキッド、ホールが未入手だね。残りは青森に行ったら探してみようかな。そして最近ソフマックにスマホを売りに行きまして、その上の階にある羅針盤や地下のセカンドストリートに行ったのだ。羅針盤では仮面ライダーゴーストのアーツを5680円で入手。これ来月再販だけど。ゆるせんは初回限定特典なので再販にはおそらくついてないだろうということでね。ウィザードのアーツは大体集まったので次はゴーストかなと。セカンドストリートではウルトラディメンションカードを入手。もともと10枚入り1000円くらいのやつが合計110円で手に入ったのだ。セカンドストリート、まれに掘り出し物あるわね。そして最後にこれ、仮面ライダーバスターのフィギュアーツをフルーチブックオフで買ってしまったのだ。あれ、セイバーのアーツなんて集めてなくない？なんで？激安だったのだ。なぜ？マーセイバーのアーツって全体的にそこまで価格高騰してないんだけど、なぜかこいつは激安だったんだよね。ブックオフだから全国的に似たような価格設定だと思うよ。なお感想としては、造形は素晴らしいけど動かしづらいのだ。剣を両手で持たせるのとかかなり難易度高いわよね。こうなるとスラッシーや剣山最高あたりも欲しくなるね。沼にはまらせるためのお試し価格だった説。というわけで今回はこんな感じだね。小物系が多かったので動画としては割と早く終わったのだ。そろそろ冬だからこのシリーズの開催ペースもだいぶ遅くなりそう。1月とかは1回あるかどうかって感じかな。12月は普通に2回はすると思うけど。そんなわけで、また何か買ったら報告するのだ。また。